ブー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 始まりました。ガップチャンネルブーへようこそ。ようこそ。ようこそ。このチャンネルは、何ブーブーのブーちゃんですの状況を伝えていきたいと、そういう感じで撮っていきたいと思います。よろしくねよ。よろしくね。じゃあ今日は初めての企画ってことで何すんの？つむつむです。おめでとう。あ何ですか？全然できなかった。危ない顔映っちゃうよ。何言ったか見せてじゃん。うわー、なんだよ。550万。すごいね。あ、じゃあチャンネル登録者は何人目指すの100人です。はい。